どれでもいいよ。はい。うん。つかないんじゃないかな。ちっちゃいの、ちびっちゃいの詰め込んだらなるんじゃない？そんなのでやったら楽しくないな。消える。これがちっちゃいのから育てていくのが楽しいんだから。そうだよ。なんで？同じ力技をすると。そうだよ。つまんね。朝をほぐしたやつとか。なんか終わっちゃったよ。すげえ。なんだよ。あっという間ですね。水分とちり弁いいよな。ずっと見とられるのに。この縦にずっと登っていく。生焼けやったって。
nothing new, but it's so good to